これプカをこのお皿に入れます。さあ入れる？これ食べようか。うん。入れようと切ってみて。入れるかな？これ開いたかな。はい。開いた開いた。出して出して。ね。どれが開いた？もう取れた。もうちょっとこれね。うん。できた。じゃあ、ゆうちゃんこれをポップコーンにしようか。どこに来た？どこ？よし、じゃあポップコーンをレンジに入れてポンポン弾けさせ。うるさあ、もうならなくなってきたかな。開けてみようか。開けまーす。できたよー。膨らんでるね、ほら。おお。い。ジャンプだ。うわ、じゃあこれをテーブルに持ってこっか。どうかな？熱いよ。ちょしよ逆さにしてごらん。こっち開いてるから、見てごらん。開いてた。見える？熱いよ。熱かった。熱かったら、開けようか。開けてあげようか。開けてあげようか。開けるよ。開いた。開いた開いた。おじゃーん。じゃあ出してみようか。おおお、いっぱい。うわ、もっとある、もっとある。うわ、こんなにある。食べないで。じゃあ置いとくよ。はい。じゃあ、あやちゃんお手手を回してください。いただきます。食べちゃおうかなー。パパが食べちゃおうかな。あ、ダじゃあ、ねねちゃんに食べてもらおうか。メ。このグレメグレーメン。発音いいね。グレメン食べてよ。グレメンだよ、私は。グレーメン。グリーン麺でしょ。リトルグリーン麺だね。朝ごはんのはい。パクパク。食べましょう。リトルグリーン麺が食べたいようだと。おいしいおいしい。食べてる食べてる。本食だから。本食だったね。何食べると。ああ、もぐもぐおいしいおいしい。いいな、リトルグリーン麺ばっかりいいな。うちの上食べると。リトルグリーン麺が食べるのね。美味しかったよ、ありがともっと食べたいよ。もっと一緒に食べようよ。なんかどんぐりみたい。それポップコーン。ポップコーン。違うでしょ。違うでしょ。言ってないよ。大丈夫？僕は大丈夫。大丈夫だって。ゆだ上ってなっちゃう。上5歩。上5歩だったね。こっちグレメンのダメ。美味しく食べれたかな。美味しかったね。ね。美味しかった人。いっぱい食べれる人。はい。いっぱい食べたい人。はい。全部食べちゃう人。はい。
よかったね。ダメ。じゃあ、これどこで買ったんだっけ？コストコ。片手病院バイバイ。